原さん、下行く？うん。そんなに怒らなくたっていいでしょ。下行こっか。下行く？うん。じゃあ下行こう。下行こう。あ、お水か。ちょっと待って。じゃあ下でお水飲もうか。大丈夫だって。ちゃん、飲んだ？すごい飲んだね。すごい飲んだ。だんだんお口拭こうか。かな？飲んだな。